どうもこんにちは、中野篤です。それでは動画を撮りたいと思います。ロトセブンの予想が終了したので報告したいと思います。今さっきロトセブンの予想が終了してんけど、やっぱりやりやすかった？30分ぐらい時間かけて予想したけど、ロト6に比べたらだいぶ簡単だったかな。まあ当選するかどうかはわからんけど、でもやっぱり毎回自信はある。その当選できるんじゃないかなって思って、結果待ってるな、ロトセブンは。まあ今のところ全然当選できてないねんけど、でも全く違う数字じゃないから、やっぱり可能性はあるかな、ロトセブンは。二口予想してんけど、一口目がちょっとかなり偏りすぎてるんよな。そこがちょっと気になんねんけど、二口目はそうでもないけど、一口目めっちゃ偏ってるからな。あと今回一桁入れないで10台から始めたから、そこもどうかなって思うけど、でも逆に一桁が2回前めっちゃ出てたから、出ない可能性もあるんよな。まあ大量に出る可能性もあんねんけど、まあ大量に出たらもう諦めるしかないかな。今回は一桁全く予想してないから、一つぐらいだったらええねんけど、三つも四つも一桁出たらさすがに当選できない。一桁出ないことを祈るしかないかな。まあまた木曜日かな。木曜日最終確認するけど、数字変更するかはちょっとまだわからんけど、この数字結構自信あるから、木曜日数字どうやろうな、変更するかな。どうなるかわからんけど、まあとりあえずまた木曜日最終確認したいと思います。それではまた後で動画を撮りたいと思います。次はロト6かの結果報告。結果報告は、ショートじゃなくて、ロトセブンと同じ形式にした方がええかな。そっちの方が面白いかな。見る方としては。だから、ロト6もロトセブンと同じ方式で撮りたいと思います。それでは、この動画は終わります。よかったらチャンネル登録お願いします。ご視聴いただきありがとうございました。